日本北海道札幌市西区、西の西野は北海道札幌市西区の地名。札幌市西区内に位置し、市内で最も降雪量と積雪量の多い地区である。西の1条1丁目から西の14条8丁目まで設置されている。隣接している地区は、西側は手稲金山、東側は山の手、小別沢、南側は平和、福井。 北側が宮の沢、西町である。西の三条六丁目から中洲橋までの道路は、広島県人の開港にちなんで、通称、広島通り呼ばれる。1980年代までの旧市営バス、西の第二線の停留所名は、西の中央中央通西の第一、広島通り西の第二であった。1870年、越後国出身の森三吉、平野平八郎ほか、 慶護湖が別カウスと言われたところに移住開墾したのが始まりと言われる。しかし本格的な開拓は1885年、広島県人6個18人が今の西野第二地区付近に移住したことに始まり、彼らの功績を称えて西野の開拓地は広島開墾の名で呼ばれた。1970年半ば頃までは田畑が多く札幌市内でも 有数の米どころであった。1980年以降急速に宅地化が進み、手稲山に連なる森林斜面の開発が進み、ヒグマや日本マムシの生活域まで宅地化されている。地名の由来はつまびらかではない。旧城手稲村の一地区となり、旧手稲町はザ西野から引き継がれている。ありがとうございます。